留日名古屋华侨总会举办中华民国106年国庆祝贺会，包括驻大阪办事处副处长洪英杰、爱知县名古屋地区的友台人士、民意代表、侨领侨胞等，有百余人出席。会长邱文洋表示，面对严峻的外交局势，台湾人的自我认知很重要，也希望日本友人支持，让台湾得到国际社会的认同。庆祝中华民国106年国庆祝贺会，在全场合唱国歌后盛大登场，包括驻大阪办事处副处长洪英杰、爱知县日台交流协会会长傅崇亮、名古屋市议员、日台友好议员联盟会长藤田和秀等主流政要、侨领侨胞等超过百人出席。年过70的留日名古屋华侨总会会长邱文洋表示，面对国际情势多变，呼吁台湾人坚定自我认知，也恳请日本友人支持台湾。我々は自分のアイデンティティをよく認識して頑張らなければ。で、幸いに今、トランプ大統領はどちらかといえば台湾支持の傾向にありますので、また日本の安倍首相も台湾非常に支持してますので、これらをいろんな世界中の情勢をうまく自流に乗って、我々も頑張っていかないと。多位与会的日本政要也纷纷上台，表达坚定支持台湾的立场，希望未来除了观光，也要多加强教育文化交流。驻大阪办事处副处长洪英杰感谢侨胞与日本友人长期支持，让台日中部地区关系友好密切。名古屋は台中市と友好交流が深く、今年5月6日にセントレアと台中空港が友好空港提携の覚書を締結されたことにより、ますます密接で友好関係が進展することと思います。加えて対日の中部地域での観光交流提携が進み、官民挙げての交流が進化しています。在全体举杯祝贺中华民国106年生日快乐后，餐会正式开始。会中邀请旅日歌手演唱多首国台语老歌，动人旋律抚慰侨胞思乡情怀，还有侨胞大展武艺，炒热气氛。日本年轻名代也上台表演趣味短剧助兴，现场笑声不断。祝贺会最后在全体大合照祝贺中华民国生日快乐中画下圆满句点。台湾宏观电视陈晓峰，日本名古屋采访报道。